鹿島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで二刀流ということで二刀流よよろしくお願いします。ろしくお願いします。発表します。木下マイスター東京吉山良一対するは静岡 J の羽ばたかせるこの男町明第3マッチまもなく試合開始です。両チームの選手はコートにお入りください。ここで第3マッチのジャッジを行う審判をお知らせします。主審池田美穂、副審佐藤富子が担当いたします。さあマッチカウントはイーブンになりました。さあやってくれるぞこの男。第3マッチは町明日だ。拍手。勝負相手がオレンジなので白が出たらさあ譲ってたまるか。このホームゲーム静岡 J のいい試合だった。そんな言葉いらない。勝利しかいらない。さあ強気で勝負だ町明日。さあ皆さん手拍子でいきますか。手拍子手拍子。さあ勝負の時です。町明日にパワーを送ってください。皆さんの拍手で。さあ勝負ラボ静岡柔道町 VS 木下マイスター東京吉山。ファーストゲームマッチトゥーサーブラブオー。ナイスラリー。マッチアスカ。Point J。Big drive Machi。
ナイスコース J。 4-6 Point J。 ナイスコール。さあもう一本町安川。7オール。さあ勝負ですよ皆さん。町安川に拍手を送りましょう。強気だ。
さあ点オールとなりました。このゲーム11点先取です。つまり次のポイント一本勝負です。さあ町飛鳥に拍手でエールを。ゲームポイント J。競り合いを制して第3マッチ第1ゲーム11対10、静岡 J の町飛鳥が取りました。さあ乗っていきましょう。皆さん手拍子で町飛鳥の鼓動を上げてあげましょう。手拍子手拍子。さあ勇気を持って踏み出そう。第2ゲーム強気で攻めましょう。さあ皆さん一緒に町飛鳥と攻めましょう。行こう町飛鳥。セカンドゲーム吉山トゥーサーブラブオー。ナイスボールナイスボール、うまい。さあもう1ポイント。ラブトゥー。さあもう1本。ナイスコース。ポイント J。タイムアウト吉山。さあ1分間のタイムアウト、木下マイスター東京吉山選手たまらず取りましたよ。さあ皆さん乗っていくところですよ。シェードタイムですよ。乗っていきましょう。町飛鳥とこの勝負乗っていきましょう。
ノーマイノーマイノーマイナイスラリーマチアスカ。さあここ続きましょう。一本チェイ。ご覧いただきました通り、ただいまのゲームは11対7で木下マイスター東京内山良一選手が取りました。これでゲームカウントは1対1です。さあ EV に戻りました。いや様子見てましたよ。ちゃんと見えてましたよ。町安川ここから来ますよ。皆さんもう一度手拍子いきますか。町安川に手拍子を届けてくれますか。さあ、町安川に拍手を送りましょう。サードゲームよし、ゴー。マッチ2サーブラボー。ナイスボール、ナイスラリー、チェイン。ワンオン。
いよいよマチアスカ大丈夫、強気でどうぞ。ナイスボール、ポイント1名のナイスリターン連続ポイント。そう打っていこうマチアスカ、何度でも打っていこう、行こうジェイド。ナイスコース。ただではやってないぞ、いいぞマチアスカ。さあ強気で一本。タイムアウトマッチ。1分間のタイムアウト各選手取りました。さあリセットだ。改めてブーストアップしますよ皆さん。マチアスカと一緒にブースト準備手拍子。
Game point J. ゲームカウントは2対1、静岡 J の町安田選手のリードと変わりました。皆さんも応援届いてますよ。さあ行きましょう。さあ止めない、乗っていく、行きましょう。静岡 J の町安田と
町安田。さあ、一本頑張りましょう。ネイマール、我慢さあ、このゲームも11点で選手で決まります。10オールとなりました。つまり次のポイント一本勝負です。ご覧いただきました通り、ただいまのゲームは木下マイスター東京吉山選手が取りました。11対10でした。これでゲームカウントは出場2対2となりました。ファイナルゲーム突入。ファイナルゲームは6対6、6オールからのスタート、デュースがあります。あっという間に決まりますよ。皆さん、今静岡 J の空気を作る時です。一気に持っていきましょう。いきましょう。行きましょう。改めて町安田にエールの拍手を。勝負。ファイナルゲームマッチ2サーブ6オール。さあ、一本強気だ。勝負だ、勝負だ。J 町安田。ナイスボール。さあ、もう一本 J。
します。本日の来場者数は322名様でした。ご来場、そして熱い応援誠にありがとうございます。さあ、それでは第4マッチシングルスの出場選手を発表します。木下マイスター東京パク・ガンヒョン